者に力を。力がみなぎってきたわ。かの者たちを癒したまえ。傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。スタイの名にかけてな。くそ
切ってきたぜ。なんとか町を救うことができたか。レディン、ライアスとレティシアが、陛下から手紙を預かってきたらしい。ディゴス陛下から。はい、レディン様、こちらです。これは、ラングリッサーが見つかったのか。調査によると、ダルシス領内の廃棄された砦に、それらしきものを持った一団が入っていったのを見た者がいたようです。王子、ラングリッサーを取り戻しましょう。取り戻さなければ、闇の軍勢は際限なく現れ続けます。わかった。すぐにその砦へと向かうぞ。私の魔力をもってすれば、こんなものです。ラングリッサーが持ち込まれたとされる砦へとやってきたレディンたち。しかし砦では闇の軍勢の将ナーデがレディンたちを待ち構えていた。レディンたちはランスの部隊を陣営に加え、ダルシス・バルディア連合軍を結成。ラングリッサーを取り戻すために一丸となって砦へと攻撃を仕掛けるのだった。
少しはランス様に近づけたかな。立ちふさがる敵は蹴散らしてみせましょう。